いやー、ちょっと俺は食べ過ぎてるかもしれない。ここ3日ぐらい。うん、そうよ。今日の朝もさ、うん。一人でホットケーキをさ、うん。あれ何枚 ?4 枚一袋一袋分さ、丸々食べてさ、うん。しかもさ、なんか一枚一枚丁寧に焼いてさ、うん。一枚一枚味変して食べてたよね。食べてた。で、その後ラーメン食った。え、その後だっけ？その前にラーメン食った。その前にラーメン食って、で、昼もラーメン食べて、うん。やば。で、夜パスタ。とと、ハンバーガー。あ、そうよ、ハンバーガー。うん。やば。昨日もラーメン、2袋ぐらい食ってんのかなぁ。わかんないけど。まあいいよ、そういう時もあるよ。そうよね。だって、いやもう一生のうちの2日ぐらい、そんな日があってもいいと思う。マジで。だってこの体でずっと付き合ってきたんだし、これからも何十年生きていくんだったら、その中の2日間ぐらいいいもの食っても全然罰当たんないと思ってる。うん。そうよ。みんなね、そのいい方に積み重ねすぎよ。いい方に？たまにはいいんじゃね？いや、ほんとよ。って思ってるよ。うん。何買ったの？何が？何が？何もねえよ。何もないよ、別に。何もねんかい。何もないよ。でも、なんか、ずっと寝てった。うんうんうん。2、3日。3 days sleeping だよね。うん。いいじゃん。たまには。でもなんか、忙しい時はなんか、分刻みでなんかしなきゃいけないし、持ち前。まあまあまあ、そうね。うんうんうん。売れない俳優みたいなことしてる。でもさ、なんかそういうメリハリがあるからいいんじゃない？そうそう。あ、ありがとう。売れない俳優について、え、何それじゃないの普通。エキスだったらあったかね。思ったけど。何？思ったけど。うん、ちょっとまあまあ想像できた。うん。うん。何？俺がゲームするのをね、邪魔してくる、うん。しないでってことじゃん。やだ。しないでってことよ、多分、要するに。うん、もちまるちゃんね、頭のここ、てっぺんはわかめの匂いがしてね。はい。体はとんがりコーンの匂いがする。わかるよ。うん。香ばしい匂いがする。する。なんかやば。やる気が出なくなってきた。マジで。急に？さっきまでのやる気はどこ行ったの？え、何？何やる気？さっきまでの。何？めちゃくちゃやる気あるやつとかも思われたくない。うるせえ。やる気あるじゃん。うるせえよ。ねえよ。やる気なしで生きてるわ。こっちはや。待たないで、マジで、ほんとに、ほんとに。ねえ、まちまりちゃん。やる気しかないよね、かね、人に。ほんと、なんでこんななんか。うんこいっぱいついてっしょ。うんこじゃないよ。うんこだよ。また噛まれるよ。もう噛まれるときはもう、ダメよって叩くよ。うん。叩いちゃダメ。いやいやいや。それは、車を飛び出した子供に対しての、うん。同じやり方。うん。わかるでしょ。優しいだけが優しさじゃないんだから。ちゃんと、あ、これはダメだよっていうことを伝えるのが優しさでしょ？うんうんうん。僕そう思うな。もちまりちゃんわかるかしら？まあ手を噛んだらダメでしょっていうのは。あ、まあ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 。うちらだったらまだいいけどさ。うん。子供とかね。うん、まあまあしないけどね。まあしないけどね。しないけど。うん、もししたら困るから。そうよ。でも最初結構噛み癖あったじゃん。あー、あったね。買って。あったあった。すぐの時は。うん。だから結構なんか怒ってたよね。うん、でもなんか、それは、なんかまだ、乳歯とかの、あれだからさ。まあそうね、その、生え変わるから、かゆいんだって、そういう時って。しょうがないところもあるけど。だから、いろんなとこ噛み噛みするのは仕方ないですね、とか言われたから、まあまあ、それはいいとして。でもまあ今は、そういうの、もう全部大人の歯なのかな、あんたね。もうそうよ。だから、そういうの一切なくなったけど。うん。いや、でも大事よ。なんか、もういらんか？お腹いっぱい？もういらん。いらないね。だってもうさっきさ、あんな散々食ったっていう話してたのにさ。え、何？まだ食べれるの？はい。何食べんの？もし食べるとしたら。そう、物によって俺も考えるわ。何？何？サラダ。何サラダ？え、白菜のサラダ。あー。塩昆布買ったしね。え、でもなんかこれ言ってさ、ちょっと気にしてんじゃん、体型とか言われるのも嫌だ。そんなことねえし、違うし。あの、この中の、ここは入るから、ここにサラダ詰めてるだけだしって感じ。ああ。こっちからしたら。そうね。気にしてんじゃん。みたいなこと言われる。うん、あ、まあ、いるもんね、中にはね、やっぱね。うん。何が？そういうツッコミをしてくる人がさ。いや、まあ、
思ってたら、ちょっと、やめて。そういう風に見られるし。そんなん一切気にしてないから。気にするときは気にするしね。気にしないときは。気にするときは気にする。そうそうそう。自分のことなんだからさ、別にさ、自分が気にしてるんだからいいじゃんってなるじゃん。で、今は気にしてるからダイエットしてますとかさ、これ食べますとかさ、今気にしてないからもう好きなの食べますとかさ、その人次第だからさ。まあね。周りの人がね、あんま、あだこうだね、言わないでほしいよね。言われてないけど別に。なんかいっぱい言われてますみたいな言い方するけど別に言われてねえけど。あれ言われてなかったっけ？言われてないよ別に。誰が言ったんだよ。で連れてこい、ここに。本当？うん。俺もあんま言われないけどね。あ、でもさ、たまにやっぱさ、言われるわ。本当？うん。顔丸くなったね、とか。アンパンマンでしょ。みたいな感じで言っとけばいいんじゃない？何？ちょっと今の面白い。確かにな。うん。ちょっともう一回チャンスあげる。もうやめろよ。こういうのさ、二度目で言ってさ、100点のやつ見たことない俺。マジで。これ滑って面白いパターンじゃん。滑らしといて面白いククじゃないかよ。あ、なるほどね。うん。あれ、滑ってって突っ込まないっていうのは面白いやつなの？滑ってて突っ込まないやつ？うん。スルーするお笑いってあるじゃん。ああ。あれって面白い範疇なの？まあ人によるんじゃない？あー。その間とかさ。あー。その後のなんか展開とかさ。あー。私、なんかお笑い熱心じゃないけど。お笑い熱心じゃないけど別に。お笑い芸人目指してない。違う違う、目指してないけど、目指してないけど、あの、滑って突っ込まないお笑いってあるのって思って。あんまないんじゃないかな。大体突っ込むんじゃないの？自分が怪我しないようにみたいなことか。わかんない。ちょ、それは、お笑い芸人じゃないかわかんない。あの、関西方面の人教えてください、ぜひ。その、滑って突っ込まないお笑いっていうのは存在するものなのか、ちょっと教えてください。あの、関西方面じゃなくてもいいけど。ね、詳しい人はね。うん。っていつも思う。うんうんうん。お笑いって難しいよね。難しいよね。落ち着けるのって難しくない？もう絶対無理なんだけど。話に落ちをつけるって。いいんじゃない？つけないで。何目指してんのよ。いいだろ、別につけなくて。でももうなんか、オチがないからさ、なんか言っただけみたいになるときあるじゃん。なんか話をしてて。はいはい。なんかさ、最初面白そうな感じでさ、話し始めたにもかかわらずさ、結局オチがないからさ、ただ、報告しただけになるのが、すっごいなんかそんなの気まずくなるのよ。大体。あ、そういえば、とか言って話し出すじゃん。こないだこういうことがあって、みたいな感じでさ、相手に求めるからでしょ。何を笑ってほしいみたいな。あ、違うな。ちょっと待って。違う。違うな。相手が求めてんだね。そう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 。いやいや、そんなん、傲慢よ。そうね。それは傲慢。別に、だからそのままでいて。そのままでいて。そのままでいい。あの別にオチとかいらない。その、それを求めてる相手が傲慢。ああ。うん。ただ、まあ、すごい長い話されて、うん。え、何の話？あ、でもやっぱ、でも俺何の話って言っちゃうかも。だからまあ、その人にとっては正解だよね。うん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 。そうそうそう。で、何が言いたかったのっていう時もあるじゃん。うん。だからまあ、そんぐらい言える関係なのがベストだよね、うんうんうん、きっとね。なんか優しい人だったらさ、うん、なんかオチがなくてさ、ただ言っただけっていうのもちょっと拾ってくれてさ、うん？うん。その、面白くない話に対してさ、ちょっと拾ってくれてさ、はいはい、あー、あるあるとかさ、乗ってくれたりとかさ、うん、なんか逆になんか自分の話で面白く転換してくれたりとかさ、してくれる人だったらさ、いいけどさ、なんか全く興味がないみたいな対応されるとさ、ほんと悲しくなるじゃん。だってでもさ、まあ、興味なかったのよ。うん、興味ないだろうな。うん。お、なんかすげえノリノリで話し始めた俺すげえ、悲しいと思う時が。まあまあまあ、それは、まあ、人対人だから。まあそうね。その時のね、心境もあるだろうし。うん、思えばそんな仲がいい人でもなかった。相手が、どういう反応するかっていうのも、こっちが求めるものでもないし。逆の時はちょっと求める時あるけど。何が？あー。でっていう時あるじゃん。え、それ、で正解なんだと思うよ、それ。でっていうのが正解。丸。そっか。うん。でも人によるかも。まあ、そうよ。人によるよ。あと関係性にもよるよ。
なんか嫌な人いるよね。うん。冷たい人とかいるからな。うんうんうん。別にうちらとかだったらさ、うん。でとかさ、でしょうか。言ってもさ、うん、成り立つ、ね。成り立つじゃん。うん。で、何が言いたいの？うん。まあ、その後、なんか喧嘩になるかさ。はいはいはい。なんか冗談になるか、その時のうちらの気分次第なところあるけどさ。冷たって。ああ、その時と。そうよね。な、うんでそんな冷たいの？そうね、そうね、そうね、そうね。ね？息子？息子？遊んでほしいなって。今じゃない？今じゃない？毛伸びたよね。そうだね。で？こういうことでしょ？そうそうそう。いや、でとか言う人嫌だなぁ。嫌かも。嫌かもしれない、俺。確かにね。うん。でって言われたらね、ちょっと悲しくなるわ。昨日とかにさ、話してたのがさ、うん、うんうん。なんか、部活の顧問とかさ、うん、すぐ帰らせるよねって話。あーもう帰るの？帰りたいの？じゃあ帰れよ、お前やる気ねえなら、みたいな。あー、でも最近の先生とかどうなんだろう、ね、言わないかもしれないけど。うん。昔はそんな感じだったよね。うん、帰れ、帰れって言うと。いいえ、みたいな。帰りません。みたいな。でもあそこで、俺思っ、はい、帰りまーす。とかでもいい。全然良かった気がする。でもその後めっちゃ怒られるよ。ほんと、帰ったら帰ったら言われるの。帰ったら帰ったらめっちゃ怒られるよ。お疲れ様でした。帰りまーす。ってもいいんじゃない？失礼しまーす。後でまた呼び出されて。マジかよ。じゃあ言うな。なんだあの態度。マジかよ。あれ逆のパターンもあるじゃん。先生がさ、あー。先生が帰っちゃうパターンあるじゃん。職員室まで。職員室とかにさ。じゃあ誰が迎え、誰が行くの？ちょっと、学級委員。ちょっと、めんどくさいけど、めんどくさい、もう、本当に、めんどくさいこと頼んでるけど。どうするみたいな。うん。え？ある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 。え？とやめてよ、そういうの。まあ、授業の時間短くなるからいいんだけどさ。うん。でもしんどいよ。その後もさ、なんか、気まずいじゃん。考えてみたらさ、うん、先生もちょっと気まずいよね、多分。あー、そうかな。なんかその時もカーッとなってさ、うん、もういいっつって、もう今日の授業もうこれもうやらないっつって、職員室帰った後、うん。どうしようみたいな感じにならないのかな。ちゃんと生徒たちは、呼びに来てくれるかなとかさ。うわー、めんど。え、これ来なかったらどうすればいいんだろうとかさ。え、このちょっとどうしようみたいな。確かに、ね。他のせ、え、教頭先生とかから怒られるんじゃない？怒られるんじゃない？ちょっと賭けかも。そうよね。うん。確かに。後で先生が怒られるパターンあるじゃん。先生が先生から怒られるパターン。下手したら今とかだったらさ、保護者から怒られるパターンもあるじゃん。あー、まあ、それはちょっとね。え、こっちは授業料払ってるんですよ。ああ。言う人もいるかもしれないじゃん。先生も、何で、待ってよ。ん？あ、いいや、なんか、そういえばと思ったけど。え、いいよ、いいよ、どうぞ。俺がうんこ漏らした話をしてないなっていう話だったけど、何でそんな話を俺がしないといけないのかって思う。何自分から、うんこ漏らした話をしないといけないのかな。もう言いなさいよ。漏らしたんでしょ？全然、でも、これだけは言いたいけど、別に、うん、悪いことじゃない。悪いことじゃないのよ。それって全然。本当に。そうよ。だって、恋で、やろうとしたわけ、うん、したわけじゃないの。うんうんうん。恋じゃない。ただ、どこで？え、ベッドで。ああ、言ってたね。朝方ね、朝方。うん。朝方、まあ普通にはさ、みんなするじゃん、おなら。うん。おならしたと思ったら、うん。出てたっていう。全然、全然ベッド汚しちゃって。なんでよ。全然いいよ。